日本のおよそ25倍の広さを持ち、50の州からなるアメリカ合衆国。州ごとに異なる多様な歴史、美しい風景、そして様々な文化の魅力あふれるアメリカ。この番組は毎回一つの州を旅しながら、今まで知らなかったアメリカの魅力を発見します。素晴らしきアメリカ旅。今回の旅はアメリカ東海岸の中部に位置するデラウェア州です。日本からデラウェア州へは JAL を利用してニューヨーク経由で行きましょう。ニューヨークからは車でおよそ2時間半で到着できます。デラウェア州はアメリカ建国に関わった13の植民地のうちで最初に合衆国憲法を批准した州。その歴史にちなんでファーストステートという名誉ある愛称でも知られています。皆さんこんにちは、長谷部ひとみです。今回の素晴らしきアメリカ旅はデラウェア州からお届けします。どんな旅になるのか楽しみです。建国当初は政治の中心的な存在でもあったというデラウェア州。アメリカで2番目に小さな州の知られざる魅力に出会う旅が始まります。素晴らしきアメリカ旅。今回はアメリカ東海岸中部のデラウェア州。多くの有名企業が法的なメリットのために登記上の本社を置き、またアメリカでは数少ない売上税がない州としても知られています。旅のスタートは州の北部にある最大の都市ウィルミントンから。実はここデラウェア州と世界的化学メーカーのデュポン社が深い関わりがあるそうなんです。その博物館があるそうなのでこれから行ってみたいと思います。19世紀に創業したデュポン社ですが、その発祥の地にあり、歴史に触れられるのがこのハグリー博物館。あ、ガイドの方がいらっしゃいました。ハロー。おはようございます。ようこそハグリー博物館へ。早速ですがバスでデュポンさんの家へ向かうことにしましょう。博物館なのにバスで移動するんですね。じゃあよろしくお願いします。広大な敷地に歴史ある建物が点在しているハグリー博物館。その広さは約95ヘクタール。東京ドーム20個分。見学者はバスで移動します。到着しました。では向かいましょう。こちらへどうぞ。おお、かわいい。ガイドのシュナイダーさんの案内で広々とした庭園を通って、まずはデュポン家の創業者が住んでいた邸宅へと向かいます。こちらは創業者の方が住んでらっしゃる時からずっとそのまま残されてるんですか？外観は1850年に建物の両側を増築しましたが、それ以外はほとんど変わっていないんですよ。火薬の製造から始まり、ダイナマイトや化学繊維など様々な分野で発展してきた世界的な化学メーカーのデュポン社。
その歴史がスタートした19世紀の趣をそのままに残しているのがこちらの邸宅です。今やデュポン社あってのウィルミントンと言われるほど、町の繁栄にも貢献してきました。18世紀末にフランスから移住し会社を起こした創業者の E.I. デュポン。この部屋はデュポン社の歴史の中でとても重要なところなのよ。ここで会社が誕生したんです。邸宅の中にあるこの一室がデュポン社の最初の事務所として使われていました。はるばるやってきたアメリカのこの地で、21世紀の現在まで引き継がれてきたデュポン社の物語はまさにここから始まったんですね。故郷を後にして異国に船を埋めた創業者 E.I. デュポンにしばし思いを馳せました。続いては広い敷地の中にあるかつての火薬工場へ。こちらではガイドのマイクさんが当時の火薬製造について教えてくれました。敷地内を流れる川を利用した水力発電で電力を作り、この大きな攪拌機を動かして黒色火薬を作っていたそうです。これは当時の火薬の威力をテストするための機械です。ここにある棒の中に火薬を詰めて爆発させ、この部分がどこまで動くかで確認していました。今から安全な箱の中で実験を行いますので見ていてください。あ、実際に見せてくれるんですか。あ、ちょっと怖い。デュポン社の歴史を興味深く学べるユニークな博物館でした。続いてこのウィルミントンで50年以上続くイベントがちょうど開催されていると聞いて、私も行ってみることに。何でも毎年2万人が集まるんだそうです。それがブランディワインフェスティバルオブジアーツ。州外からの観光客も多く、誰でも気軽に楽しめるアートのお祭りです。1961年に始まったこちらのイベント、さまざまなジャンルのアート作品の展示や音楽のパフォーマンスなどもあり、とっても賑やかに盛り上がっています。中には販売しているものもあるんですよ。あ、見てください、こちらワインのディスプレイなんですけど、注がれてるようになってますね。面白い。これ You hand made? そうです。どのぐらいかかるんですか、これ一つ作るのに。だいたい8時間ぐらいだね。そう、結構何週間もかかってると思いました。作り手と直接お話しできるのも魅力です。そして、お、これ何でしょう、見てください、これは何か体験できるのかな。私は興味を惹かれたシルクのスカーフ作りにチャレンジすることに。水に染料を浮かべておいて布に写し取るマーブリングという技法を使うそうです。じゃあ青も、じゃあこちらの5色にします。はい、うん、楽しみ。まず好きな色を選んだら、水面に染料をバランスよく落としていきます。これどんな柄になるんだろう、予想がつかないな。さらに棒を使って綺麗なマーブル模様にアレンジ。おー、あー、変わっていきますね。あー、楽しい。あ、どんどん
どん変わっていく。こうしてできた模様をシルクの布に写し取ります。ああ、一気に写りました。わわわわ、ちょっと感動的。あとは洗って乾かせば世界に一つのオリジナルスカーフの完成です。とってもいいよ。いやー、センキュー。わー、できたー。わ、感動的。自分で作ったとは思えないです。初めてなのに簡単にできました。手軽なアート体験ですね。アーティスト気分を味わって旅のいい思い出作りもできました。続いてはウィルミントンの街の中心部に戻り、マーケットストリートを散策。あ、ここでちょっと気になるお店を発見しました。1世紀以上にわたって伝統的なチョコレート作りを続けている老舗、ゴバトズチョコレート。この建物も築100年以上だそうです。見てください。あー、美味しそうなチョコレートがたくさんありますね。チョコレートを使ったお菓子が常に80種類以上ずらりと並び、地元でも評判のお店です。人気のものはどれですか？一番人気はこれだよ。これバタークリームだよ。バタークリーム、おー、味見してみますか？あ、いいですか？ありがとうございます。お、試食させていただこう。いただきます。中がホワイトです。アメリカのチョコレートという感じで甘さがふわっと広がりますね。ご主人おすすめのものや美味しそうなチョコレートをチョイスして詰め合わせていただきました。あー、迷っちゃうな、たくさんあって。あー、センキュー。これでいかがですか？センキュー。いっぱい詰めちゃいました。これお土産に持って帰ります。じゃあラッピングプリース。はい、Thank you. 一世紀続いた老舗の味、素敵なお土産を手に入れました。デラウェア州最大の都市ウィルミントンから南へ車でおよそ15分、今度は小さな町ニューキャッスルにやってきました。ここはデラウェア川に沿った人口およそ5000人のこじんまりとした町。水と緑に囲まれてのどかな雰囲気が漂います。さらに18世紀から19世紀の建物が大切に保存されています。私も古都ニューキャッスルの風情ある通りを散策してみました。素敵な街並みですね。壁もレンガで、道路もレンガで敷かれていますね。こちらは中でもひときわ大きく屋根の上の尖塔が特徴的なレンガ造りの建物。内部も見学できるようになっているので早速中に入ってみます。あ、ハロー、ナイストゥミートゥー。こんにちは。こちらはどういった建物なんですか？ここはニューキャッスルコートハウス博物館です。元はデラウェア州の初の庁舎でした。庁舎。ではニューキャッスルはデラウェア州の政治の中心だったことがあるっていうことですか？はい、だいたい1年間ですが、1776年から1777年です。小さな町ですが、政治の中心だった独立戦争の頃に初代の州庁舎として建てられ、その後100年以上軍の庁舎として使われていた貴重な建物です。翌日は州の南部にあるビーチリゾートを訪ねます。
東海岸中部のデラウェア州を行く素晴らしきアメリカ旅。翌日は州の南部に点在する東海岸随一のビーチタウンへ。こちらは美しい海岸線が続くレホボトビーチ。ワシントン DC やメリーランド州、バージニア州など州外から夏休みを過ごす人が多く訪れてにぎわい、アメリカの夏の首都とも呼ばれています。人気の理由はアクセスの良さに加えて、美しく整えられた街並み、充実したレストランやナイトスポットなど、さらに非課税のショッピングも魅力的です。可愛いお店が多いですね。お、お土産屋さんかな。ちょっと入ってみます。私がチェックしたのはシーシェルショップ。その名の通り、貝殻を中心とした雑貨や小物のお店です。ビーチですね。うん、お魚海のものが多いですね。あ、これも可愛い。貝殻があしらわれてます。うん、店内はまるで宝箱のように海にちなんだグッズが所狭しと並んでいます。あ、写真立て、可愛いものが多いですね。あ、これ一つ一つ貼ってるのかな。なんかハンドメイド感がありますね。手作り感あふれる写真立てもこんなにたくさん。ビーチで撮った思い出の一枚を飾るのに最適です。そして他にも可愛らしいものが。貝殻とこのビーチの砂かな。キャンドルです。これもいいんですね。明かりを灯せば海に思いを馳せながらロマンティックな気分に浸れそう。お土産選びにおすすめのお店です。さらに海沿いを南下していくと、こちらも長く続く海岸線が美しいベサニービーチ。街には洗練されたショップやレストランが立ち並んでいます。私が行ってみたかったお店がこちら、ザ・ブルークラブ。店内はファミリー客などでにぎわう地元で人気のレストランです。皆さんのお目当てはこちら、ワタリガニの一種で、その名も店名と同じブルークラブ。私も看板メニューのブルークラブの食べ放題をオーダー。茹でると真っ赤になるブルークラブが最初にドーンと12匹。さらにおかわりもできるんです。食べ方のコツを教わって早速食べ放題にチャレンジ。お、割れた割れた。ここからよいしょよし。オーナーおすすめのバターで食べてみます。うん、スパイスとバターがしっかり混ざり合って美味しいです。あ、よいしょ。身もたっぷり詰まっています。アメリカ東海岸ではとってもポピュラーなブルークラブ、味もボリュームも大満足でした。おいしい。そしておいしいものを食べた後は人気のマリースポーツに挑戦。やってきたのはベサニービーチからほど近い静かな入り江です。お、ナイスとミーチュー。いらっしゃいました。ハロー。こんにちは。こんにちは、ひとみ。僕はジョージだよ。よろしくね。
早速ジョージさんからスタンドアップパドルボードのレッスンを受けることに。私にとって初めてのスタンドアップパドルボードでしたが、ジョージさんの指導のおかげでこの通り。大自然と一体になる充実感を味わえます。素晴らしい景色でしょう。この場所、この瞬間にしか出会えない感動、まさしくドラマティックな体験でした。あ、とっても良かったです。海の真ん中にですね、自分一人がポツンと立ってるような爽快感がありました。あとですね、足の裏に伝わる波のリズムがとっても気持ちよかったです。おすすめです。アメリカ東海岸の小さな州デラウェアを巡った今回の旅。アメリカを代表する世界的化学メーカーデュポン社の200年の歴史に触れ、伝統のアートフェスティバルでは芸術の秋を堪能、さらに洗礼されたビーチリゾートでグルメやスポーツを満喫できました。小さなデラウェア州には大きなサプライズがぎっしりと詰まっています。ぜひ出かけてみてください。ディスカバーアメリカ監修の極上のアメリカンフードストーリー。アメリカのトップシェフによる美味しさに満ちた料理、素晴らしきアメリカ旅では、多様で活気にあふれたアメリカの食文化を紹介する非売品のレシピ本を毎週抽選で10名様にプレゼント。お申し込みは素晴らしきアメリカ旅を検索してください。皆様お待ちしています。